ゴルフで忙しいはずなのに、いつ英語を勉強するんだろうって思いませんか？そんな石川遼選手がやっているのは、スピードランニングという英会話教材です。このスピードランニングの面白いところは、英語を勉強する以外、教材というところは、勉強する教材というのではないとか。ただ音楽を聴くように CD を聞き流すだけなんですね。テキストの辞書も使えません。わざわざ聞くために時間を作る必要もなく、